today I will meet my friend. Guess what I'm gonna do? We will see. I love Ion. I'm getting nervous. こんにちは。でかいな。So I met Toby. She's working here and she's gonna dye my hair right now. 最近はどうですか、コロナの状況。緊急事態宣言が出ましたね。なんかお客さんとかどうです？でも減りつつあるよ。友達とか来たりする？たまに行かない。あ、そう、染めてって、いや、2000円じゃねえ。なんかコロナで売り上げとかやっぱり全然違う、落ちちゃった？去年1年は落ちました。なんかもう暮らしていくのにもうコロナのせいでやばいとかある？あ、そこまではないですね。なんかお客さんがもしでも来なかったらなんかさ、保証みたいなものが出るの？お金、でも変わらず普通に。あ、手、あ、お客さんが来ないからといって給料がないわけではないか。ないわけではない。あ、それだったらいいね、安定してる。それは他の病院もそんな感じ？全然違う。あ、違うんだ、お店によって。あ、じゃあいいね。お客さんが来てさ、まあ初めての人で一言も喋りかけてこなかった時とかって気まずい？一声かけたりとかして、盛り上がって喋り出せば全然そのまま話すけど、あ、何々何々ってこう終わっちゃうんだったら、あんまり静かにしたいのかなって思って、それ以上は使わなかったりして。話しかけてほしいタイプね。カマチョヘアスタイリスト。カマチョではないけど。やだ、カマチョヘアスタイリスト。え、でもさ、一番最初のさ、お客さんとか緊張したでしょ。いや、めちゃ緊張したね。で、手とか震えちゃうんだけど。クレームとかある？こんな。ないないない。まだ。もうお客さんはなんか外国人の人とか来ることとかあるんですか？たまに。あ、そうなの？髪質とか全然違う？全然違う、ね。全然染まらないとかある？なんか色が入らないみたいな。あ、そうなんだ。日本ではさ、美容師は体力使うけど、給料がその割に見合わないみたいなのあるけど。あ、そっかそっか、そうなんだ。シャンプー。Different. She doesn't even cut my hair, but looks so straight, and I love this car. I'm new Amy right now. I love this hair. Wow. Wow.I still have a lot of videos to edit and upload. I'm not sure which one I'll upload next, but I promise it will be exciting. Thank you for watching and have a nice day.